Hello. Hello.だからこのお店は決して織姫に会いに来たいお客さんがいるわけではなくって織姫の向こうに操作をしている人がいてその人を認識してその人にまた会いに来ようっていう風に来てもらえるその人が社会に参加できるということを考えている場ですので、そういう意味においては人工知能がここで判断して全てをやろうという風に、働くっていう風なものは我々とコンセプトが異なります。けど社会貢献というか生きているからには働くことによって社会に何かを還元したいってやっぱり人間思うのでそこのとよっぽど何かに触れてその社会の歯車になれる方が幸せだと僕は思います。はい。